はい、皆さんこんにちは。今日も絶好調のマッチです。今回はね、ベンガル猫はお風呂に入れた方がいいのかどうかについての動画を撮っていきたいと思います。結論から言うと、ベンガル猫はお風呂に入れなくて大丈夫です。詳しい理由は後々ね、解説しますが、とりあえずやることはね、我が家のベンガル猫2匹ともお風呂にはね、6年以上全く入れてなくて、それでもね、健康で毛並みも艶やかで元気に生きているからです。体を洗った方がいいのかとかは気になるところだね。そう、猫ちゃんをさ、飼い出すと、まあ誰もが直面する悩みの一つなのかなって思いますね。風呂入れた方がいいんかなってね。ね、あれベルトイブ室内飼いだよね。そう、完全室内飼いなんで、でベンガルを飼ってね、外で飼う人多分ほぼほぼいないと思うね。ああ、なるほどね。ベンガル猫って水を怖がんない猫っていうのでもちょっと有名で。あ、そうなんだ。そう、へえ。それで、風呂入ってる猫ちゃんとかもいたりするんだ、やっぱり。だからそれで風呂入れた方がいいかなって思う人も。確かにネットでね、そう、あのお風呂入れてる、ね、ベンガル猫ちゃんいたら、あれ自分も入れなきゃまずいのかなとかさ、あるよね、ちょっと思っちゃうよね。そうで、SNS でもさ、こう入れてたりすんじゃん。俺も最初そうだったんですよね。ベル買って、最初はやっぱ入れたわけですよ、入れた方がいいんかなとか。ああ、なるほどね。まあいろいろ調べた結果、入れる必要ないなって分かったというか。あ、じゃああれか、あのマッチの経験談とかも踏まえて今回は動画撮るって感じか。そうですね。でまたね、あと世間一般的にもう風呂に入れる必要ないって言われてるのと、あとまあ風呂入れるメリットデメリットもあったりするんで、詳しくまとめてみたんで深掘りしていきたいと思います。はい、このチャンネルでは猫のために手伝うと言っても過言ではない猫ハウスについての情報や、猫歴25年の私の実体験に基づいた猫情報について発信していきます。これからね、猫を飼いたいという方や、猫が喜ぶ家づくりをしたいという方々に役立つ情報発信となっていますので、少しでも役に立った、癒されたという方はぜひチャンネル登録、グッドボタンの方をよろしくお願いいたします。それでは早速いきましょう。はい、今回の動画の構成は、猫をね、お風呂に入れる必要がないという理由3つと、まあ入れた方がいい場合の1つについて解説して、その後に、まあ、我が家のね、実体験です。で、それを踏まえた上で、猫をお風呂に入れる上でのメリット、デメリットについてを解説していきたいと思います。猫をね、お風呂に入れなくていい理由3つです。猫は本能的に水が苦手、猫は狩りをする生き物なので無臭、グルーミングが風呂代わりとなっています。はい、まずは1つ目、猫はね、本能的に水が苦手とされています。なぜならね、猫の起源は砂漠に生息していた亜種リビアヤマネコだからです。猫じゃないんだ、先祖。山猫だね。山猫だから。猫をたどっていくと、頂点にいたのはそういう山猫。そう。で、その生息地がさ、砂漠だったんですよ。砂漠ってさ、寒暖差が激しいんで、もしね、体が濡れてしまって、濡れたまま、紐が濡れたまま一夜を過ごすとなると、体温が急激に低下し、凍死する恐れがあります。砂漠、夜寒いもんね。そうなんです。だからそういう恐れがあるんで、基本的に猫は水に濡れるとやばいというね、本能が植え付けられてると。人間だったらね、あの服着たりすればいいけど、毛だから ね、 ね、タオルでさ拭いて乾かすとかさ。そう、人間脱げるじゃん。脱げないから濡れるイコールもう死でした。死だったわけですよ。それが本能的に刻まれてると。なるほど、いうことです。今ニュってなった。いうことです。ということです。次に2つ目の、猫は狩りをするので無臭です。猫って狩りをする生き物じゃないですか。あ、まあその先祖的にね。そうです。狩りをするときにね、体臭がきついと忍び足でこう、でもバレちゃうと。そう、近づいていくと臭っ、ってバレちゃうわけじゃん。なんか臭いやつけど、臭いやつけどバレちゃうから、もともと無臭だと。なおかつ猫って汗をね、体からかかなくて、肉球からしか汗出ないの。そうなんだ。そう、なんで汗の匂いとかも体から出ない。脇汗かかないの、猫。脇汗かかない。そうなんだ。だから、そう、みんなさんが思い浮かぶね、あの学校に一人でいた方はいない。わかんない。大丈夫、手汗やばくない。で、3つ目の理由が、グルーミングがお風呂代わりになっています。もうこれシンプルにね、猫ちゃんってグルーミングめっちゃすんじゃん。ああ、してるね。これがお風呂代わりなんですよ。どういうこと。どういうことだ。てかさ、そもそもお風呂入ってる猫って外で見たことないじゃん。ああ、まあ確かに。野良猫とかでも水浴びしてる猫っていないでしょ。いないね。必
要ないからじゃん、うん、で絶滅してないわけじゃん。まあ確かにそうだね。もうこれがもう答えですよ。確信はついてるというかさ。なるほどね。水浴びしてる猫のさ映像なんて思い浮かばなくない？ああ確かにドラマとか映画でもねないよね。ないよね。犬ってさめっちゃ浮かばない？犬あいつも濡れてる濡れてるね、はい、いつも濡れてこうビシャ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 ってやってるじゃん。やってる。猫はそんな喜びながらやってもないじゃん。ないね。そういうことっす。なるほどね。これが自然の摂理か。そうですね。自分の体は自分で清潔にできるんですよ猫さん。なるほどね。犬がバカみたいな。そんなことないけどね。確かに俺犬派だし。犬はさ臭いよね。犬は犬臭い。犬臭いよね。めっちゃ犬臭い。これは俺も犬飼ってたからわかるけど犬臭い。犬はあれは汗かくのかな。あめっちゃかくんじゃない。俺そこまで全然詳しくない。うん、まあ、後でそれも知識としてあったりとかね。そうだね。待っても犬をバカにしないで。確かに。いやいや、バカにしてないよ。ちょっと犬の知識ある人でもいたらいいね。そうだね。動物全般ね、猫ちゃんにも犬ちゃんにもね、素晴らしいって人もいたらね、ぜひアドバイスください。だから、もしもさ、カバ買おうとすんじゃん。カバを、うん、カバ。猫じゃなくて、カバを買ったとする。犬、猫か。一応ね、お風呂に入れた方がいいという場合もあるんで、その場合は、もしもね、屋外にね、猫ちゃんを連れ出して屋外から室内に連れてきた場合、汚れだとか、飲み、ダニが付着してる場合があるんで、その場合はね、シャンプーしてあげることが必要になってきます。家庭のシャンプーだと、落としきれない場合もあるぐらい、飲みやダニって。そういう時って動物病院とかで駆除してもらったりもするんだけど、だから、まあ必要な場合もやっぱりあったりする。全く必要ないっていうわけではないんだ。そうだね。一応必要な場合もある。必要な場合もある。そのどっかに脱走しちゃって逃げたりとか、あ、室内外でも何だろうね、トイレ失敗したりとかもあるんだよね。ああまあ確かにそれはね、下痢して踏んでみたいな、そういう場合も必要か。シャワー代わりのシートとかもお伝えしますね。おお、なるほどね。ボディーシートか。あの人間用もあるじゃん。あるある。あれの猫バージョンもあるんで。へえ、すげえな。それちょっと便利だね。あとね、なぜか臭い場合もある。そうなぜか。そう、子猫の時あるんだけど、イブもそうだった。イブも子猫の時、ほんと臭かったって。そうだ。3ヶ月ぐらい来て、1ヶ月ぐらい臭かった。ほんと、臭っていうぐらい臭くて、でも自然と、ベルがいい、グルーミングしたりとかで。ああ、なるほどね。はい、では続いて、我が家のベンガルズの経験談についてを、ちょっとね、シェアしていきたいと思います。実際ね、我が家はベルを買った時、うん、やっぱりそういう知識ないから、うん、ボールを入れた方がいいもんだって勝手に思ってたんだよね。ああ、なるほどね。思わないなんか。まあ確かに。思うよね。入れてあげたくはなるよね。なるよね。綺麗にしてあげたいみたいな。そう、月1回ぐらいは入れなきゃダメなのかなみたいな、うん、そんな感覚でいたから試したんだよ。子猫のうち鳴らした方がいいんだって。ああ、なるほどね。特に何も調べることなくね、うん、1回お風呂の浴槽に20センチぐらい、うん、ちょっと水張ってみたいな。張って入れたらもう死に物狂いでこう逃げて、もう必死の行商、うん、でダメだったのね、うん、ダメだって思って1週間後にまたチャレンジしたんだよ、うん、まあ、その時はもう無知で、うん、1回目も洗面台だったんだけど、2回目もやっぱもう逃げちゃってダメ で3回目で餌入れて、あ、なるほどね。今入ったんだけどもうかわいそすぎて見てて嫌がってたんだ。ブルブル震えながらご飯食っての食って、あ、これちげえなって思ってで、調べた。ああ、なるほど、そこで調べたんだ。そこで調べた、これ必要なんかな、不体なのかな。そうそう、かわいそうになってきちゃって、なんかもう本当に嫌がり方がもう死にそうな、やっぱ今日説明したこととつながるというか、濡れたら死ぬっていう感じの、ね、本当濡れたら死ぬって勢いだった、もちろんね、ドライヤーで乾かすとき、そりゃもう嫌がるよ。まあまあ確かに乾かさないとね、風邪ひいちゃうからな。それでまあペルバは終了、うん、で次イブはもう一切やんなかった。よかったね、イブさんやんなくて。そうだから、イブに関しては水が苦手なのかも分かんない。なるほど。もしかしたら入っかもしれなかったんだけど、めっちゃ好きかもしれないけどね。そう、めっちゃ好き。そう、才能をね殺したかもしれないけど、まあ確かにね、難しいとこだね。
今思うとちょっとぐらい試してもよかったかなと思うね。泳ぐ猫ちゃんとかいるから、まあ、確かにもしかしたらまあ才能はあるかもしれないし、ね、ガンガン泳ぐいでたかもしれない、ね、全然性格違うからさ、むしろなんで今までやらせてくれたのかね、本当分かんないからね、こればっかりやってみないと。ちなみにそのイブイでなかった理由にもう一つあって、うん、多頭飼いってさ、うん、なおさらグルーミングし合うんだよね。あー、お互いにね、まあ、ライバル部分で自分でグルーミングできないでしょ、うん、首とかおでことか、うん、耳とかか、うん、そこら辺とかはやり合ってくれてるんで。あー、なるほどね。我が家でもね、こんな感じにね、こう仲良く舐めてくれるんですよ、 お互いに、ね、まあちょっと多頭飼いのね、うん、いいとこでね。そうそうそう、うん、ただこれ仲良ければなんだけどなるほどね、仲悪いとやってくれないんだけど、うち仲良かったからこれで、まあなおさらお風呂に入れる必要なし。実際匂いですよね、うん、匂い全然臭くないんですよ。一回嗅いでみてよ、久々に。嗅いでみますか。人形の匂いしかしない。人形の匂いがする。入会でいいですか。入会でいい。これね、顔つけちゃった。あ、でも本当に匂いしない。鼻炎だけど。うちの実体験はこんな感じです。はい、はい、ということでね、以上を踏まえた上でね、猫ちゃんをお風呂に入れるメリット、デメリットについてね、解説していきたいと思います。メリットがまず4つ。 SNS 映え、かわいい、きれいになる、毛球症予防。デメリットが6つ。手間、猫にストレス、猫が風邪をひく、猫に嫌われる、猫が怪我をする、飼い主が怪我をするです。はい、メリット、まず1つ目の SNS 映えです。 SNS 映えは、まあ、Twitter、Instagram、TikTok、YouTube ね、この4つで映えますよね。映えてバズると。確かにね、まあ、本当 SNS 映えはね、するだろうね、だいぶね、するよね、だって、うん、猫が泳いでるだけでも、あ、すげえってなんもんね。ね、確かに見たことないかな。お風呂でこう温まっててさ、タオルペンになって置いたら絶対バズるよね。あ、確かに。まあそれがまず一つ目ですね。で、二つ目が可愛い。まあこれもね、一つ目とちょっと変わる面もあるんだけど、うん、まあ SNS じゃなくても自分で ね、家で見て、うん、そんなことされたら可愛くて癒しだよね。癒されるね。なんだろう、こうリビングにいる猫、リビングにいる女性、うん、お風呂にいる猫、お風呂にいる女性みたいな、違ったこの美しさ。わかりますわかるけど。クレヨンしんちゃんじゃないよ、ドラえもん、ね、ドラえもんの静香ちゃん的な、うん、感じだからわかんない。俺もわかんないね。OK。 3つ目ね、シンプルに綺麗になる。お風呂上がりやっぱりさっぱりね、綺麗になるのは人間も一緒でね、まあメリットでしょう、綺麗になる、うん、で、4つ目が毛球症予防ということで、まあ、初めて聞いた毛球症。そう、毛球症をね、簡単に説明すると、うん、毛玉がね、消化器に詰まっちゃって吐いたり、腹膜炎を起こしたりする病気なんだけど。あー、なるほどね。そう、これはでもね、長毛猫に多いんで、長毛の猫がこうさ、毛が多いからさ、飲み込んで詰まっちゃう、うんうん、あー、なるほどね。だから短毛はね、結構リスクが低いし、ブラッシング、うんうん、ブラッシングでまあ、一応対応はできる。なるほどね。まあ、まあでも一応予防としてはメリットとして挙げさせていただきました。はい、はい、続いて猫をお風呂に入れるデメリットは6つ。まず1つ目が手間です。これね、盲点ですけど、うん、手間ですよ、めちゃくちゃ。全然盲点じゃないけどね。そのまんま、うん、そのまんま手間、シンプルに絶対手間でしょ、ほんとね、うん、だってお風呂をわざわざ入れるわけじゃん、うん、入れて洗うじゃん、うん、乾かすと、拭いて乾かすと、うん、絶対1時間ぐらいかかるよね。あ、かかるね。でシャンプー選びでもさ、時間かかるしさ、確かに、まあ、コストもかかると、うん、続いて猫のストレス、まあ、これまあ猫ちゃんによるよね、うん、うちのベルみたいにもう死ぬって思う感じの子にはもう絶対にストレスなんで、確かに、まあ、これは超絶ストレスとなる、うん、猫ちゃんによっては、うん、で続いて3つ目が猫が風邪をひく可能性があると。あ、もう死の手前だよね、うん、これはまあ明確なデメリットだね。そうだね、ちゃんとまあ乾かさないとダメか。そうそう、乾かし残しが逃げられちゃってとか、まあ温度差とかね、いろいろ冬場とか雨とかね。そして続いて4つ目が猫に嫌われるリスクですね。まあ嫌われるでしょう、うん、嫌うわ、嫌だよね、逆の立場だったら、うん、嫌なことをされたら
嫌いになられるのが自然の摂理ですよ ね。続いて5つ目が猫が怪我をする。怪我か、ああまあ暴れてね、あるんです、うん、そう暴れたのを無理やりこう持ってたりするとグキってひねんだよね。なるほどね。そう猫液体って思われてるんだけど、うん、思われてないかどうもわかんない液体のごとくさどこでも行っちゃうんです、うん、猫ってさすごい隙間空いてるか、うん、コップの中入ってる猫とかいるんだけど、うん、やっぱ無理やり掴んでこうやると体痛めちゃうんだよね、変な方向に曲がったりとか、うん、なんで、まあ、猫ちゃんの怪我につながる恐れがあるのが5つ目ですね。で最後6つ目が飼い主の怪我につながります。飼い主はいいよ。いやいや危ないんで、まず飼い主こそ、うん、あのやっぱ爪、うん、手だけじゃなくて足も爪あるんで、うん、まあ、うちの実家の話なんだけど、うん、うちの父親もね猫を風呂入れたら嫌がって、うん、もうガーってへー足の爪で蹴られて、足の爪こう蹴るやつやばいから、うん、昨日ベルに俺もやられたのでちょっと傷ができてる足で。すげえ、なかなかの傷だな。そうなんです。風呂関係なくね。あ、これ風呂関係ない、あの、なんなんかなんとなくそうなんです。だから、うん、ね、風呂入れてね、お互い命がけの戦いみたいになるじゃない、怪我。確かにね、猫ちゃんも怪我するかもしれないし、ね、風邪ひくかもしれないし、もう痛いと。そう痛いと。いいとこないね。デメリット多いよね。多い。なんかデメリットの方が強い気がする。そうだね。なんでまあこのねメリットデメリット比較して、まあまだ他にもあると思うんだよ。猫が風呂好きだった場合はさ、また当てはまらなくなるから。そうだね。それぞれね考えていただけたらなと思います。はい。はい、ということで最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。ベンガル猫はお風呂に入れる必要性はかなり低いということがね伝わったことと思います。特にね多頭飼いで仲良しなねベンガル猫同士だった場合はもう入れる必要ないと言っても過言ではないでしょう。実際ね、まあ、マッチもベルとイブと一緒にいてずっと風呂に行ってないわけですね。そうですね。で今後も入れることはないと、うん、我が家のベンガルとは、うん、って感じですね。まあ、もし今入れたらね家庭崩壊だわ嫌われるし命がけの戦いになってね。ちょっと見てみたい気はするけどやめとくか、かわいそうでね。かわいそうで、うん、とはいえね気持ちよさそうに泳いでるねベンガル猫も羨ましいのも、まあ、あるじゃないですか。試したい方はこれこの時からね一度ぐらいね試してみるのもいいのかなと思います。インスタグラム、ツイッター、TikTok、ブログ等でも発信していますので興味のある方は概要欄の方からぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。基本的にブログの内容をもとに動画にこう落とし込んでいるので先にねブログの方を見ていただくのも面白いのかなと思います。そしてねお気軽にコメント欄にご要望やリクエスト等をください。必ずね返信しますしできるだけねご要望にお答えいたします。今回の動画がね少しでも役に立った、癒された、一度でもね笑ってしまったという方はぜひチャンネル登録グッドボタンの方よろしくお願いいたします。そしたらねこのイブちゃんもね喜びます。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。素敵な猫ライフを、バイ。そう本当に匂いしないですね。てかまあ犬ってさまだね犬はさ部屋にいたら匂いするんや。まあすごいよ、常にもうここから匂いするの、うんうん、するの、うん、まあそれがね犬のいいところでもあるけどね。あ、犬の匂いが醍醐味ですか。あの匂いがするそうコーヒー的な。いや